叫びを耳にして名古屋ドームに詰めかけた僕らをじんとしびれさす。いいぞ頑張れドラゴンズ、燃えよドラゴンズ。祈りのチャンネルスタート。何どうですか、来ましたよ中日ドラゴンズ企画。はい、3回目似合ってますね。ありがとうございます。いやあのね、うん、あなたがちょっと応援し始めたりしてから、はい、ちょっと中日調子が悪いんすよいいんじゃなくて悪いんだ。悪いんすよ、はいはいはい、で、うん、前回ちょっと夢の打線組んだじゃないですか。あ、まあ、やっぱね過去のことを言っててもしょうがないんで、そうね、今日は、はいはい、持ち込み企画またまたまたしても未来の打線をちょっと、うんうん、作ったんで、はいはい、僕は監督になったつもりで。監督、監督って GM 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 っていうのは監督も決めれるみたいな。岡本 GM になって、うん、今日は未来の打線を作ります、うん、はい。でなんていうんですかね、3年後このスターティングメンバーになってないと、うんうん、中日終わるよっていう意味と、うんうん、期待も込めて、はいはい、今から3年後の開幕のスターティング、うん、オーダー発表しますんで3年後見てくださいこれ3年後、はい、すごいね。2024年そうで2024年の、まあ、3月末の開幕スタメンオーダーを今発表します、うんうん、今発表するので3年後見て、うん、外れてたら、うん、やめます中日ファン28、9年の歴史に幕を閉じる。やめますこれ残るからね。いいですよ、うん、でも全部はね当たるのって結構奇跡なんで、はい、前日でも当たらないぐらいなんで、あまあまあこの枠から、うん、3人4人入ってなかったらマジで中日の球団の本社、うんうん、名古屋市中区栄の中日ビルになるんで燃やします逆恨みじゃんね、ただので3年後の、うん、今から発表する選手、はいはい、まあ、知らない人も多いと思うんですけど、うんうんうん、でまずルールが日本人限定、日本人限定、はい。で来年すげえやつがドラフトで入ってくるかもしれないじゃん。ああそうだね、再来年も、うん、それちょっと置いといて、あそこは注目してないんだ。分かんないじゃん、高校生には注目してないんですね。そう、それやりだしたらキリがないんで、はいはいはい、なるほど。なので今いる中日の選手の、うん、で3年後のスターティングメンバー発表します、うん、あじゃあ別の球団から来るだろうとかもなし、そういうのなしなしで外人もなし、あ現状ね、あ外人禁止になるから3年後本当かよ スケート外国人禁止になるから多分なるほどね、コロナ以上のすげえのが来るかもしれない、さらにもう一回ね、うん、ドロナみたいなドロナって聞いてもらっていいですか。あオッケーオッケー。1番はい、1番ショート、はい、強打、おー京田は今27なんで、はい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 、30になってます、うん、ちょうどいいね。で今全然ダメですけど3年後、うん、核変が起きて必ず塁に出ます、ね、うん、で足速いんで、うんうん、1番ショート京田さん、なるほど。2番、はい、岡林、今19歳の子が22歳なんで、岡林今出とる、たまに今2軍で活躍してて、立浪パイセンが岡林に期待してる、うーん、足早いんですよ、みんな足早いね今んとこ、うん、2番ライト、うん、岡林、うんうんうん、22歳みたいな、22歳だってイケイケだもんね。そうですよ、まだこれが一文字変えたらこれですよ。2番ライト岡本41歳そうだね、41だねその時も変わんねえかな名前みたいな変わんねえだろうな、ウケる。次ですね、はい、3番センターネオ、おー後ろ見せて、後ろネオ、髪の毛で隠れてる、王しか見えなかったネオ、遅い24歳、
3番センターに。いいね、2番3番っていいね。22歳いい24歳で。で4番ですよ。はいはいはい。4番ファースト石川、去年のドラフト1位ですね。23歳になってますね。石川、地元のスター。これ地元ですからね、ほとんど。あ、そっか。石川といい。石川さんは何やってんの？今2軍で、あ、もう2軍なんだ。将来の大砲候補として育て上げられてます。三浦徹2軍監督に。はい。この石川が育ってくれたらね。だいぶでかい。今ね、サード守ってるんですけど。おうおう、これあえて一塁にしました。なんで？いや、まあ期待を込めて。あの、僕 GM なんで。あ、そっかそっか。ポジションまで変えれちゃう。なんでじゃないですよ。僕が王様なんですよ、今このルールは。そっか。で、5番がサード高橋周平、今で30歳になってる、はいはいはい、33日ぐらいになってる、まあここはもうずっと頑張ってもらってミスタードラゴンズを背負ってもらって、6番レフト石垣っていう、これまた若い、その時は25になってるんですけど、石垣が育ってくれたらね、これいいっすよ。この石垣が6番に言ったら相手ピッチャー怖いっすと思います。今はどこポジション？今2軍でね、レフトやったり、たまに1軍でてホームラン打ったりとかしたんだけど、確かに菅野から去年ね、タイムリーかなんか打ったんですよ。あ、へえ、菅野って巨人の菅野。そう、21なのに。あ、確かに期待してます。はいはいはい。で次7番、はい、セカンド高松、24歳、今最近1軍出てて、足むっちゃ速いのよ。多分 50m2 秒ぐらい出してる。足むっちゃ速いって多くない？今3人ぐらいいるんだけど。そうだ、コンセプトは全員足速いの。あ、じゃあ盗塁遅いのは4番と5番、石川と高橋周平。で石垣も遅い。で、1、2、3番とかに足速いの置いとく。で、4、5、6、足遅くてもいいからホームラン。そっかそっか、打てば回るもんね。私の野球は機動力を使っていく野球なんで。ここに足速いのが来て高松。なんか GM っぽいこと言ってる。GM ですか。はいはいはい。ゼネラってますか。ゼネラルマネージャー。そうです、ゼネラってます。高松が戻ってたらめちゃくちゃ速い。うーん。だって一塁まで2秒で行くんですよ。二塁まで4秒でしょ。三塁まで6秒。ホームまで8秒で。速いでしょ。パピンスも。いや、どんどん長くなってくる、ね。ファミスタでピノっていうキャラがいたんだけど、めっちゃ足速いやつがいた。ピノってあのキノコのやつ？何言ってんの。そういうとこだよ。はい8番キャッチャー木下、今も出てますね。32歳、一番年上ですね。これもキャッチャーの32歳って一番いい時期ですからね。あ、そうなんだ。はい。でだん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 育っていく、育っていく。9番はこれ期待を込めてピッチャー、これエースですね、はい、小笠原。お、今も投げてます。はいはい、はいはいはい。このね、打順で行って外人もいないし、監督はね、落合さんやってほしいですけどね。ああ、前戻ってきて。はい。まあ、立浪監督だと夢があるね。ああ。これちゃんと編集でちゃんと入れてよ、顔。あなたね。全員入れたじゃん。全員見た？ドラゴンズのユニフォームじゃないもん。井端だってさ、全日本のユニフォームだしさ。なかったんやった。あるんです。探せばあるんです。ちょっと違う違う。顔の感じとかさ、若すぎてもいかんじゃん。いいの。一番絶好調の時の写真使ってほしいの。4番ファースト落合って言ってるのに、落合監督の時のでしょ、全然あれで、あれだよ、再生回数2万は減ったから。ごめん、はいはい。なのでちゃんと今日はやっといてね。分かった。でまあ締めくくりにこれをちょっと歌おうと思います、っていうかみんなさ、平均年齢めちゃくちゃ若くない？若いっすよ。もう年上の人たちに期待しないの？しないよ、ジジイなんていらないから。じゃあこの河川で歌おうと思います。はいはいはい。一番強打がり岡林がヒットエンドラン、3番ネオタイムリー、4番石川ホームラン、いいぞ頑張れドラゴンズ、燃えよドラゴンズ、5番決めるぞ周平が、6番石垣岸が
チャンネル登録よろしくね。これもし全部の打順と打席がネオだったらってやつをやります。一番ネオがいる。